日欠かさず電気をお届けできるように日々努力を続けています。それでも台風や雷や自然災害などの影響で停電は起こってしまうので、いち早くプッシュでお知らせするこちら、関西停電情報アプリダウンロードしてください。ついた。関西電力送配電